今点火しました。多分もう火は大丈夫です。で、ロケットストーブユニット、しっかり炎を吸い込んでおります。この後薪が安定したら天板を乗せてさらに吸い込むようになるはずの予定です。無事に火が起こったようなので、ロケットストーブシステムに挑戦しつつ調理を開始します。ご飯を炊きます。ロケットストーブシステム、これは成功してそうです。最終形態かな。ロケットストーブ抜群に炎上がってます。完全に成功と思われます。ただもしかしたら五徳の高さがありすぎるかも分かりません。ちっちゃい鍋の中には水を張ってます。
完成です。はい、鍋のご飯にそのままのせてカツ丼の完成です。チキンカツ丼ですね。